ナビゲータースカリー、なんで水着なんだ。今日は訓練じゃないのか。ふふん、これはスペシャルアイテムじゃぞ。巨大化はできぬが AVG にも引けは取らん。スペシャルアイテム、ドハマりしてるな。どうじゃろうか。ああ。結構大胆かな。大人っぽい水着だけど、スカリーが着るとまた別の意味で風情があるというか、客観的に言えばすごく似合う。ナビゲーターのバカ。スカリ、なんじゃ。集中力が落ちてきていないか。前より動きが鈍くなっているぞ。わらわの魔力は潮汐で上下するのじゃ。私がサポートしましょうか。大丈夫じゃ、問題ない。念のため医務室で休んだ方がいい。いや、ただの寝不足か。てへ、とぼけるな。スカディちゃんは育ち盛りだから夜更かししちゃダメですよ。わかったのじゃ。スカディ、ユイツカを助けたあの日のこと覚えてるか。ああ、会長とナビゲーターが喧嘩してた日。ナビゲーターから聞いたのか。というか喧嘩の声がすごくでかかったのと、部屋も全然防音してないのと、だから全部聞こえてたのじゃ。私何も聞いてませんよ。ひどいです。私だけ仲間外れじゃないですか。ま、私がスカリーたちの世界に行きたいと言ってナビゲーターに断られたってことだ。そんなことがあったんですか。もし会長がわらわたちの世界に来たら、スカリーが二人になってしまうぞ。誰も信じないだろう。他人から見たら私たちはまるで別人だ。会長は成人したわらわじゃからな。外見どころか思考まで変わった、そう言いたいんだな。うん。私は君の考えを理解していると思っていたが、君は私のことを全然分かってないのだな。私は、ちょっと待ってください。今の話どういうことですか。ん？さりげなく大事な情報を含んだ会話をしないでください。おう、確かに何時にはまだ言っておらんかったな。なるほど。まさか。刑事に進展があったみたいだな。ではドロシーの作業が終わるまでここで待つとしよう。どうしてわらわにあの日のことを。そうだな、君がそちらの世界でどんな生活を送っていたのか聞きたかっただけだ。どうやら私たちの人生は養護施設を出た後から分岐したらしい。わらわもよく覚えておらんが、確か卒業旅行の準備中じゃった。
原罪がわらわたちの学校に侵入してきて、わらわはその場で気絶してしまった。目覚めたらいきなり世界を救わないかなんて勧誘されちゃってさ、私、わらわはその場で快諾したのじゃ。何時はどうだったんじゃ。当時の私は超能力者を探すために神童や天才が集まると噂があった学校に進学した。しかし超能力者なんてどこにもいなかったんだ。何時、そんな風に思い込むのは良くないぞ。君こそ他人を容易に信じてしまうようだな。前は家族のことも話してくれたな。確か名前はリリスとモーガン・ルフェイだったか。ちゃんと覚えておったか。二人はどういう人だったんだ。それは君の家族じゃないのか。それはそうじゃが、リリスはちょっと怖い。朝ごはん食べなかったら怒られるし、夜におやつ食べても怒られる。あと影の国のことにすっごく厳しかった。でもいい人じゃぞ。モーガン・ルフェイ隊長はいつもすっごく優しい。プリンをくれたり、リリスを止めたり、親切で、とにかくすっごくいいリーダーなんじゃ。どんな人なのかはちゃんと説明できぬが、たくさんわらわの面倒を見てくれたのじゃ。まるで両親だな。二人はわらわにとってかけがえのない存在。それは家族と言ってよかろう。影の国の人は皆家族なのじゃ。二人は影の国に仲間入りしたのか。初めて現在に会った時は震えるほど興奮したのか。あんなにでかい怪物が自分に襲いかかってきたら怖くて当たり前じゃろ。でかいと言っても成人くらいの大きさだと思うが、でも初めてあれを見たらびっくりするのも無理はないか。な、何時はもしかして興奮したのか。同じスカディでも私たちは全然似ていないな。お話し中失礼します。会長さんに一つお聞きしたいのですが、聞いたところスカディちゃんがいた世界はモンスターにあふれていたようです。スカディちゃんの戦闘スキルや経験はそうした日々に鍛え上げられたものでしょう。でも会長さんの戦闘スキルも決して劣るものではありません。もしかして会長さんの世界でも似たようなことが起きていたのですか。いや、私の世界は平和だ。だが私はここに来るために様々な修行を重ねてきた。ここに来るため。ここだけではない。バイオハザードが起きた世界、異世界への転生、人工知能の暴走、世界の終焉、そういった敵と戦うために自分を鍛え続けていたんだ。スカディならわかるだろ。でも実際戦場に立つときは怖いのじゃ。ナビゲーターさんは会長さんを断るべきではなかったですね。会長さんはまるで鋼鉄の森に生きる猛獣さんです。失礼だな。でもおかげで私完全に分かっちゃいました。ナビゲーターさんに連絡して学校に戻りましょう。この星空の下で最も偉大な魔女であり、現存する三大神殿の一つに仕える祝祭主席に大事な話があります。二つな、すごい。スカディのが映ったか。
あ、ナビゲーターさん、早起きなんですね。ああ、ちょっと準備がしたくてね。ついでに願望の湖にも行ってきたところなんだ。今回は何の宝物を取ってきたんですか？スカディ用に予備の装備を。願いをかけた特殊効果のある装備だけど、やっぱり心配で。今回はハイテクのものではないですね。思いつけるものはもう全部取ったよ。もっと話を聞かせてくれないか？何のことですか？会長のことだよ。ああ、それならたくさんありますよ。何から話しましょうか。新会長が生徒を叱責と、素早い同盟で外敵を撃破と、紛争解決で円卓を制すのどれが聞きたいですか？それとも天文杯に勝つための学園祭計画にしましょうか？謎の展開が多すぎる。全部本当のことですよ。あいつそんな主人公みたいなキャラだったのかよ。ちなみにあいつが異世界に行きたいってことはもう聞いてるのか？ああ、その話ですね。生徒会にいた時から異世界に行きたいってのは口癖でしたよ。みんなてっきり冗談だと思っていたんですが、今その夢が叶ったんです。会長もきっと嬉しいでしょうね。そりゃもう大喜びさ。会長のことを引き止めようと思ったことはないの？残念ですが、私は家業を継ぐ役目があるので、会長をいつまでも追いかけることはできません。時々家の役目がなかったらいいなって思うんですけど、家の支えがなければこの学校に通うこともできなかったでしょうし、そしたら会長と出会うこともありませんでした。だから今のままでいいんです。他の生徒たちは？転移があったあの日、ちょうど私たちは会長に内緒で今みたいな話をしてたんです。まさかこんなことになるなんて誰も想像してなかったんですけど、会長のことが好きで尊敬している人はきっと会長の健闘を祈ってくれるでしょう。会長のことが嫌いな人は異世界に閉じ込められていてほしいでしょうね。才能において会長の右に出る人はいません。この先もずっと私たちを導いてほしいですが、私たちが引き止めてもきっと会長の意志は揺るがないでしょうね。遅いですよ。